次は終点青梅。お出口は右側です。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。ご乗車ありがとうございました。まもなく終点青梅、終点の青梅です。1番線に着きます。お出口右側です。この電車終点の青梅では回送電車となります。お客様のご利用はできません。ご注意ください。また台風の影響でお客様にはご迷惑をおかけしました。申し訳ございませんでした。お降りの際はお忘れ物なさいませんようお気をつけください。まもなく終点の青梅、お出口右側です。Please push the button beside the door to get off the train.